気分が楽しめる。さてこの2階にね、キッズルームがあるんですよ。これもちょっと行ってみてね。あ、懐かしい。マットを置いてる。懐かしい。はい。運動も。うわ。小学校。かなり前ちょっとハイコンだったが小学校から譲っていただいたんですよ。何小学校？春日小学校です。春日小学校。はい、そうです。なんかいつかここで給食でも出してもらったらいいかもしれないですね。懐かしい。給食の話をしたら小柄が進みました。さてこちらはね。あ、おはようございます。菊池牧場さんというのは地元の牧場ですか？はい。ああ、そう。地元の菊池牧場で作られる低温殺菌の牛乳、それで作るソフトクリームが自慢のお店。